はい、おはようございます。桂木団です。もうそろそろ桜吹雪が見えるかね。これ屋敷山古墳に今行ってますけどね、その前に公園があるんですよ。これほら屋敷山公園やからね、池があったの全然知らなかったね。公園こんなに広い池があるってのは初めてですわ。なんでか言うとね、ここを通ったことないんですよ。ちらっと覗けるんやけどね、よくから。うわ、これすごいな、この株。どこからね、どこから上がるんかね。古墳はどこから上がるんだかね。あ、ここやな、ここやな。あら、この木どうした、枯れたか。触る滑るちゅうことは枯れてないんか。平安時代に上に城が作られたんでね。はい、それは何、蛇をおる。怖怖。もうそろそろ出てきますからね、蛇はね。もう腰から登るの初めてやね。こういうことはどこやな。ここが一番公園部の墳場なんの。ああ、眺めいいこと。これ20メートルあるんじゃん。これ15メートルになってるけど。1段、2段だったね、3段階。ちょっと形が定かれないな、これは。やっぱりこれじゃ片足わからんね。ちょっとわからんな、これでは。イメージ的にはこっちが公園風やけどね。公園風やけど、もう一遍ちょっと看板見に行きましょう。どうでもわからん、さっぱりわからん。せっかく上がったのにね、あそこまでね。また降りてきました。あの看板でどんな感じかわかるやろ。ちゃんと見てなかったから最初に。もう一回上がってみましょうか。やっぱり間違いなくね、今は長田湖公園部やって何がおかしいか言うとね、形がものすごくおかしいんですよ。やっぱりね、お城作りはったからだいぶ改造されたかね、これ。どうも気になってね、もう一回上がってみて、降りてみて確認して上がってみましょう。完全に公園になってますからね、これ。公園部。で、前方部にちょっと行ってみましょうかね。周りの桜いっぱいあるのに、ここ全然桜ないんだ。
大木がすごくなってるね。はい、これ分かります。これは前方部分分かります。これ1段2段ちょっとね、改変してるからね、この感じだとまあ分かるけど、公園部の方が全然分からないね。この建物なんだ、これ見るかなんかタンクかね、これなんだ、この建物は。さっぱりわからんな、これ。こちらの方がものすごく広くなっとるんやけどね、こんな変なところに作り出して作らんねんけどね、ちょっとわからんな。これはこの建物なんだろうな。うねり山すごいですね、うねり山でね。桂木川のロープウェイでございますね。ここも回るよ、何回か回ったね、ぐろーっとね、三塁線に出て、でこう出てきましたけどね。屋敷山古墳の、あ、ちゃうか、どうも秀姫だよね。今から40年ほど前、初めてここ来た時にね、40年になるかね、記憶残ってますわ、ここね。どういう記憶かと言いますとね、ちょうどキャンプ、どっかキャンプ行ったんだろう、帰り道にね、昼頃になりまして、昼ご飯食べようかということで、この辺で車止めたんだけどね、こんな狭かったかな。なんかこの辺止めてね、これ入ったとここんな広くなかったんやけどね、当時は。もっと狭かったんだけど、記憶が正しければ。ほんでちょうど入ってね、いや狭かったと思うね。もうちょっとね、その頃のビデオがもうなくなったからわからんか。ほんでこの辺の下でね、シート引いてご飯食べたんですよ、覚えてますよ。ほんで、ね、中行ってね、あの辺になんかこの入り口があったような気がするんだけど、そんなにね、やっぱだいぶ変わったかな、40年前とは。これがこの道が狭かったんだよね、記憶によるとね。ほんで子供たち走ってザーッと仲間で走って遊んでたからね、記憶が残ってます。何があるんや言うと、なんか池があるとか言うてたから、やっぱそうやな、ね、いろんな古墳見たけど残念なことになってました。やっぱり、ね、戦国時代にお城とかなんかで疲れたみたいだからね。大きなプールがありますね。あ、噴水か、噴水でしたね、プールじゃなくて。周りの桜いっぱいなんだけどね、この古墳の周りで全然桜ないんですよ。あー、ロープウェイで思い出したけどね、千早赤坂のロープウェイね、あれが高いんですよ、ものすごく。あれ何回か乗ったけどね、非常に高いんでちょっと怖かったね。この桂川の方はね、まだ高さがそんなないんですわ。ほんで支柱の長さがあまりにも長いんでね、千谷赤坂村のやつはね、見えへんねんな、次の支柱が。ここのところ寒いんでね、長いこと桜持ってますわ。もう本当にこんな長いの珍しいね。近年はね、雨ばっかりでね、なかなか桜が見れないんだですよ。桂木山でございます。夜とね、夜の三条駅ですね、ロープウェイ三条駅でございます。昨日でこんな天気やったらよかったのにね。
はい、屋敷山古墳でございました。ありがとうございました。いい絵は撮れんかったけどね、今日は。はい、リクエスト動画なんで仕方ないか。はい、ありがとうございました。